皆さんご機嫌いかがでしょうか。本チャンネルでは数式モデリング技術の重要性を啓蒙する動画を配信しています。毎年中学校、高校での科学実験事故のニュースが流れます。昨年5月から6月にかけて中学校では理科実験において硫化水素の吸引の事故が相次いで起こりました。また科学実験ではありませんが、福岡の美容専門学校ではバーベキューの際に消毒用アルコールを直接火に注いで火災となり、4人が死傷するという痛ましい事故が起こりました。これは事故ではなく事件ですね。そこで今回は科学実験を安全に行うための基本的なことをお話しします。なお動画の最初で恐縮ですが、チャンネル登録がまだの方は登録をお願いします。また多くの人に視聴していただくため、できればいいねボタンも忘れずに押してください。化学実験における事故の原因として、化学反応の実験に対する指導者の経験が浅いことや、実験環境の設定や生徒への注意喚起が甘いことがあると思います。また化学物質についての指導者の基礎知識が十分でないことも挙げられます。そもそも大学では工学部や理学部の科学の名を持つ学科であっても、授業科目に組み込まれた学生の実験の内容が時間の制約により十分とは言えません。教育学部においてはなおさら少ないのが現状です。工学部理学部では学生は4年生になると研究室に所属して卒業研究を行います。そしてさまざまな化学試薬を使った実験を重ねることで、どうにかそれなりの知識を身につけます。同時に化学試薬の取り扱い方や怖さを知ります。簡単なことですが、私の場合、硫酸のようなとても危険な試薬は必ず水道の蛇口付近で取り扱いました。化学試薬であればどのようなものでもそれが皮膚につくとすぐに洗浄しましたし、そうでない時でも化学試薬を取り扱った直後に必ず手を洗いました。反応実験の際には窓を開けるなどして十分に換気を行いました。私が小学校の頃、アンモニアを使う実験を行ったことがあります。私の横に威勢のいい友達が座っていました。彼は先生が説明を行っている最中に、目の前に置かれたアンモニアの瓶の蓋を開け、僕には怖いものはないようなことを言い、瓶の口周辺の空気を思いっきり吸ってしまいました。この後、彼は涙を流しながらもがき、医務室へ運ばれていきました。これは先生が危険なものを子供の前に置いてしまったことや、アンモニアの有毒性を事前に教えなかったことが原因ですね。クラスにはこのようなやんちゃな子供が必ずおり、予測できない行動をとります。だからこそ一見無駄と思えるような事前の対応が必要になります。これは50年以上前の時代であったことや、その後彼がすぐに健康を回復したことで学校内だけの問題で済みました。でも今であったら大変だったでしょう。事故を起こさないようにする対策を挙げればきりがありません。ここでは化学試薬について簡単な質問を行い、その回答を示すとともに、そうである理由を説明したいと思います。最初の質問です。硫酸のような酸と水酸化ナトリウムのようなアルカリではどちらが怖いでしょうか。正解はどちらも怖いです。でも多くの人が硫酸が怖いと答えるでしょうね。今、試薬が皮膚にちょっとだけついたとしましょう。この場合、
アルカリの方が怖いというのが正しい答えになるかもしれません。硫酸が皮膚につくとすぐに痛みを感じます。そこで皆さんは直ちに皮膚を水で洗うことになるでしょう。一方、アルカリの場合、すぐには痛みを感じません。このため、そのまま放置してしまうことでしょう。すると、試薬が皮膚の深部まで侵入し、大きなダメージを受けてしまいます。もちろん、硫酸が皮膚につくと、場合によっては皮膚が黒ずむことがありますが、すぐに対応するため、被害を最小限にとどめることができます。次の質問です。100ml の硫酸を水で2倍に希釈するにはどうしたらいいでしょう。ほとんどの人が 100ml の水に硫酸を加えれば良いと答えるでしょう。これは間違いではありませんが、完全に正しい答えとは言えません。このように答える人は多分硫酸を実際に希釈したことがないのだと思います。学校の先生から教えてもらった知識なのでしょう。それではこの質問に10分以内に希釈を完了してくださいと付け加えます。皆さんはどうしますか？硫酸を水に加える速度を上げることになりますね。しかし、ある程度の量の硫酸を加えると水溶液が熱を持ち始め、わずかに硫酸を加えた時でも突沸が起こるようになって怖くなり、加えられなくなります。硫酸を最初からゆっくり加えても同じようになります。この発熱現象は硫酸の溶解熱が 95kJ/mol と大きいことによります。硫酸が水に溶けるときに熱が発生し、水温が上昇するのです。ちなみに 100ml の水に硫酸 100ml を加えた場合、熱が全く逃げないとして計算すると232度 C の温度上昇が起こるという結果を得ます。硫酸を添加する前の水温が20度 C だとすると、硫酸をすべて加えた時の水溶液の温度は252度 C にもなります。もちろん熱は容器から周囲の物質へ移動するので、ここまでの温度上昇はありません。しかし、この値は水の沸点をはるかに超える温度です。このため溶液は途中で突沸することになるのです。ではどうしたらよいでしょうか。私なら大量の水が入った容器の中に 100ml の水を入れたビーカーを浸し、これに硫酸を加えます。これにより短時間に希釈できるようになります。それではビーカーを水に浸すとなぜうまく希釈できるのでしょうか。空気中に置いたままではなぜ簡単に希釈できないのでしょうか。皆さんお気づきですね。水に浸した方が発生する熱の除去速度が大きいからです。水溶液からの熱は容器周辺の物質へ伝わることで除去されます。空気の場合、空気分子により、水の場合、水分子が硫酸水溶液の熱を受け取ります。この場合、分子数が多い方が除去速度が大きくなることは明らかです。そこで空気と水で分子数にどのくらい違いがあるかを考えてみることにします。乾燥空気の密度は20度 C1 気圧で 1.206kg/m3 です。空気中には N2 が約 80%、O2 が約 20% 存在します。原子量は N が14、O が16なので、空気の平均分子量は 28.8g/mol となります。よって
単位体積あたりの空気分子のモル数は 41.9 モルパーメーター3乗となります。一方、水の密度は 998.2 キログラムパー立方メーターです。また、その分子量は18グラムパーモルです。よって、単位体積あたりの水分子のモル数は 55,456 モルパー立方メーターとなります。結果として、水と空気の分子数の比は1324にもなります。熱の除去は容器の面に接する分子が最初に担うので、面における分子数で比較すべきですが、この時の分子数の比も同じになります。なんと、水分子数の方が空気分子数よりも1000倍以上も多いのですから、水の方が熱を速やかに除去してくれるのは当たり前です。ところで、実際の除去速度の比はこれよりも小さくなります。なぜならば、ビーカーの周辺にはガス強膜または液強膜が生じるからです。強膜については第一章の動画を参照してください。強膜内の分子はほとんど動かないため、熱はほぼ静止した分子間で引き継がれて除去されます。強膜の存在を前提とする熱伝導率は、空気の場合 0.025 ワットパーメーター度 C です。また、水の場合 0.5 ワットパーメーター度 C です。よって、その比は20となります。比が小さくなったのは、強膜が存在すると水の場合、熱の除去速度が大きく減少することによります。よって、水の方が空気よりも熱を20倍程度早く除去できるというのが正しいことになります。水を混合し、強膜抵抗をなくしてやれば除去速度を大きくすることができます。以上から明らかなように、硫酸の希釈では事故が起こらないようにするため、容器を水に浸すことが常套手段です。私はこの知識を学生の頃、企業で実習を行っている時に得ました。実践的な知識を得るには、何事も体験することが一番です。もう一つだけ注意しておきたいことがあります。生徒たちにガラス器具を大切に扱い、決して破損しないようにうるさく言うことです。これは大学の話ですが、私の研究室には器具を大切に扱わない学生がたまにいました。メスシリンダーのような縦に長いものを机の手前に置き、服の袖に引っ掛けたりして倒して壊すのです。また壊しても大抵黙っています。自分のものではないため乱暴に扱い、壊しても何とも思わないのでしょう。このような学生は事故を起こすことが多いため注意が必要です。本日のお話はこれで終わりです。いつもご視聴いただきありがとうございます。わからなかったら遠慮なく質問してください。それでは次回の動画まで。ごきげんよう。